今回は京都最強のパワースポットの鞍馬寺に行ってみたいと思います。で、今山門なんですけど、ここから本殿までが結構遠いので、ケーブルカーに乗っていきたいと思います。はい、今ケーブルカーで結構上の方まで登ってきました。で、このケーブルカーの駅から、鞍馬寺の本殿までは、まだ参道が続いてるので、歩いていきたいと思います。皆さん、鑑真、知ってますよね。その鑑真の弟子の鑑定っていう人物によってこの鞍馬寺が創建されたそうです。で、この創建されたきっかけがかなりちょっと謎めいていて、なんか鑑定が夢に導かれて鞍馬山に入ったそうなんですよ。で、その時に鬼に襲われたんですって。どうやらこの辺は鬼が現れるそうです。で、まあ必死に鬼から逃げた先に聖主観音像があったそうなんですよ。その観音様のおかげで助かったって思った鑑定が観音様をお祭りするために鞍馬寺を創建したと言われています。なんかもうね、もう鬼が出るっていうね、不思議さマックスです。ついに鞍馬寺に到着しました。で、こんな感じで鞍馬寺の本殿は鞍馬山の、上の方の開けた場所にあって、とても見晴らしがいい風景が広がっています。鞍馬寺は京都最強のパワースポットでもあるんです。で、そのパワースポットの謎を解き明かしてくれるのがこの石畳の金剛杖です。見えますかね。ちょうど本殿の目の前にこういう 1,2,3,4 六角形のなんか模様みたいなのがあるんですよ。で、なんとここから宇宙のエネルギーが放出されているそうです。とにかく宇宙のパワーが宿る場所ということです。この鞍馬寺が立ってる鞍馬山なんですけど、天狗伝説の発祥の地でも知られているそうなんですよ。比叡電鉄を降りてすぐに天狗の大きい模型もあるぐらいなんで、鞍馬寺の奥の院参道、これをさらに登っていくと天狗と牛若丸が修行したと言われる場所が実在しています。なんかね、さっきから鬼とか宇宙とか天狗とか出てくる単語がもうめちゃくちゃ神秘的ですよね。ちなみに鞍馬寺の狛犬、犬じゃなくて虎なんですよ。この鞍馬寺のご本尊の一つに、毘沙門天とはいらっしゃるんですけど、その毘沙門天の神獣は虎なんだそうです。南禅寺最寄りバス停にやってきました。この辺りから一気にちょっと敷居の高そうなお家が続いています。敷地が広い。門とかもこんな大きいし、この辺は静かでいいですね。全然人がいませんね。この道もいいんですよね。ここにまたちょっとした小川があって、なんかこっちに美術館もあるかも。なんかいいですね。いい雰囲気だわ。あ、寒い。めっちゃ寒い。ちなみに先ほどまで雪が降っておりました。 GoPro 持ってる手がめちゃくちゃ冷たいんです。寒いよ。南禅寺の敷地が見えてきました。広いですね、南禅寺の敷地。よっしゃ、到着しました。今目の前に見えてる山門がなんか別名で天下龍門って呼ばれてて、日本三大門の一つに数えられてるそうです。なので、よいしょ、めちゃくちゃ大きいんですよね。
すんごい大きいんですよ。こことこことここが3つ開けてて、柱とかめっちゃしっかりしてるんですよね。たまに高校の時に、高校帰りに南禅寺来たりしてました。南禅寺が好きすぎて。人がいないと喋れるんだけどな、人がいたら恥ずかしくて喋れない。で、ちょっと本殿の方から見た景色がこんな感じです。なんて言ったって敷地が広いんですよね。で、まあ本題なんですけど、まあ、南禅寺ももちろんそうなんですけど、今回訪れた理由が別にあるんですよね。着きました。こちらが文明開化から間もない明治21年に作られたレンガ調の水道橋です。いろんなドラマとか CM とかアニメのロケ地としても使われてきました。めっちゃ風格漂いますね。で、こちらの水路、まあ、水路閣っていうんですけど、この水路閣は琵琶湖の水を京都に引くために作られたそうです。で、この穴に立って写真を撮るっていうのが最近のトレンドっていうのがインスタで話題なんですけど、めっちゃいい雰囲気が醸し出してるんですよね。で、実際にこの水路閣の上に今も水が流れてます。ちょうど水路閣の上にやってきました。下が見えるかな、こんな感じで水が流れてます。とりあえずこちらの水は琵琶湖から流れてきてます。京都人にとったらね、とてもありがたいお話です。でね、ちょっとこういう風に苔も生えたりしちゃって雰囲気がいいっすよね。っていうか、この橋自体がめちゃくちゃおしゃれですよね。こういう風にデザイン性があって、中から見たらこんな感じです。足立の念仏寺にやってきました。足立の念仏寺は京都でも竹林が有名な嵯峨野の鳥元に位置しています。寒すぎる。足立の念仏寺一帯はなんかもともと風葬の地だったそうです。で、平安時代になると弘法大師っていう人が野ざらしになった遺体を石仏とか石塔として魔法を持ったのが足立の念仏寺の始まりと言われています。なので、このお寺にはなんか大量の石仏がいらっしゃるそうです。こちらが私の念仏寺の本堂です。いや、すごい金ピカピンや。こちらが私の念仏寺の石仏たちです。全部で8000体もいらっしゃるそうです。夜に来たらマジで震え上がりますね。結構怖いかもしれない。足立の念仏寺周辺は、竹林がすごい有名っていうのを冒頭でお話ししたので、その竹林もちょっと見に行きたいと思います。あった。こちらが竹林の道です。めちゃくちゃ綺麗です。この足立の念仏寺の竹林の道はあんまり人がいなくて、なんなら今日今私しかいません。ラッキー。はい、こちらは車崎神社です。まあ、車崎神社は芸能人とか著名人の名前が書かれたこういう赤い玉垣がこういっぱいずらーって並んでるのが有名な神社ですね。で、こういう玉垣で好きなアーティストとかのを探すのがとても楽しいです。あ、スノーマン、佐久間、
アフロストーンズナンバー嵐おらんなぁ。あ、ゆうらさん、カツジいるよ。あ、流しみたいな。え、すげえ、ワンピースとかもある。麦わらの一位佐藤しおりに付き合いさん、怪しね京子ちゃん。あ、みやっち、みやっち宮田俊也、東京。あ、中島優と、こういう方、平成ジャンプの人。スタイルよろしい。ちなみにこの境内の中にある芸能神社がアーティストのパワースポットとして、まあ、数々のアーティストがお忍びで訪れているようです。これが芸能神社です。あっトラビスジャパン、バラバラやな。すげえな、ずっとめっちゃ長いな。ありすぎて見つけられない。ありすぎて。車崎神社、こういう赤い玉垣がいっぱいあって面白かったですね。好きなアーティストの玉垣も見つかったのでよかったです。では以上、車崎神社でした。バイバーイ。